ですよね。まずメガネをかけてる女の子がメガネを外して美少女だったりとか、逆にメガネをかけてニコニコしてなってる主人公のメガネを奪ってつけてる雑誌や、奪っちゃったぞみたいな影で、それもすごい。I would never fall